さーてブレーキフルードを交換していきましょう。あ、しまった。ラムラムラム。ああ、後で洗わなかった。あ、意外と汚れてねえな。なんかわかるかな。なんか黒いものが浮いてるよ。よしと、ちょっと中うわ真っ黒。まあこんなもんか。よしと、こぼさないように。こんなもんかな、とりあえずは。よし、こっち側も。危ない危ない。もうこれ以上やっちゃう。こぼれないように蓋をしていきましょう。まあまあこの辺まで入ってるから OK だね。あとは